ありがとうの一言言えなくて、今がチャンスだからでかい声で言わせておくれよ。 Thank you for mama、 Thank you for papa、 照れながら今日だけは言うよ。あんたたちの子供で本当よかったなって、今だから謝るよ、ごめん、いつもトゲトゲ、ふざけんなてめえ、殴りかかって。少年時代はただただ力があり余ってたんだ俺。次第に学校に親が呼び出され、白髪が増えてゆくことに心痛め、あれも確か4月に降った雨、桜が散って悲しそうに泣いてたね。家でなんかを繰り返し待ち